そこには絆があった。そこには友があった。されど彼らが道は夢のごとくまどろみに散り、そこにはただ虚無が残った。果たして絆は幻だったか。果たして友は霞だったか。いいな。強き少年虚無を払い、友の影をつかむため、幾月幾年を超え成長を歩む。木の葉に戻りし僧帽は、優しき光に自信が見えた。光は新たな可能性へ、自信は新たなつながりへ。渦巻きナルト物語がここに始まる。内葉佐助去りし後、友を連れ戻す力を得るため、師ジライアと共に修行の旅に出た渦巻きナルトは、3年ぶりに木の葉隠れへと帰郷した。春の桜をはじめ、かつての仲間たちと再会を果たしたナルトのもとに、所属する第7班の隊長畠かかしが現れ、修行。果たしてナルトとさくらの両者はその瞳に自信を抱き、サバイバル演習場へと向かうのだった。どうやら今回は本気を出さないといけないようだな。絶対に負けられない。よーし、俺たちの力見せてやろうぜ。戦闘開始。見たか、かかし先生、これが修行の成果だ。
カカシ相手にその成長を証明したナルトとサクラは正式に第7班の一員として任務に従事することとなった。新たに幕を開けた木の葉での日々。しかし火影である綱手より突如言い渡された風影ガーラ奪還の任務を受け、ナルトたちは荒野へと駆け出した。風影を連れ去ったのは暁と呼ばれる謎の組織。第7班は彼らのアジトを目指し懸命に走るが、その目的地の直前、サスケの実刑であり暁の一員でもある内葉イタチが現れ、ナルトたちは足止めされてしまう。強大な力車輪ガンを有するイタチを相手にナルトはまさかここでお前と出会うなんてな、イタチ。あなたたちにはここで消えてもらいます。お前は俺がぶっ潰す。戦闘開始。こっちだ。これでいい。任せろ。開いてるよ。任せろ。これはいける。開いてるよ。バトン豪華中羅術。こっち。勝負あり。俺はこんなとこで足止めされるわけにはいかねえんだ。激闘の末、イタチを退けたナルトたちは急ぎ目的地へ向かい、ついにガーラを連れ去った元凶デイダラと対峙する。旧敵を前に怒りのこみ上げる渦巻きナルト。
その怒りに対し動じる様子を見せないデイダラ。ガーラをかけた激突がここに始まった。暁か。てめえらなんぞオイラの芸術でボカンだ。返せ。戦闘開始。よし、これでガーラを助けることができるってば。デイダラを撃破したナルトは風影奪還に成功。砂隠れとの新たな絆を築き、この葉隠れへと帰還する。しかし第7班に休息の暇はなく、早急に畠かかしの代役であるヤマト、そして新メンバーのサイを加え、次なる任務地天地峡へと向かうのだった。天地峡では暁のスパイが出現するとの報があったが、果たして現地に向かった一行を待ち受けていたものとは。
暁を陥れようと画策する音隠れの忍び薬師兜と内葉佐助を惑わす巨悪オロチマルであった。憎むべき存在オロチマルを前にナルトの感情は憎しみに沈む。内なる九尾はついに暴走に至る。赤き方向が空を焦がした。このチャクラ、戦闘開始。驚異的なナルトの力に触れたオロチマルは早々に天地境から立ち去ってゆく。暴走の収まったナルトはヤマトたちと共にオロチマルたちを追走し、ついに彼らのアジトを発見。そしてその内部へと侵入するのだった。日の揺らめく薄暗い地下アジトに突然爆発音が響き渡る。現場に到着したその目に映ったもの、それは探し求めていた友内葉佐助の姿であった。佐助と共に木の葉への帰還を願うナルト。しかしイタチへの復讐にとらわれたサスケにナルトの声は届かず、両者の意志は激突するのだった。サスケくん、なんで？俺の目的、その邪魔をするのだ。お前たちを消すまでだ。ナルト君、ああ、こうなったら力ずくだってばよ。
戦闘開始。付き合いだ。こっちだ。援護しようか。行くよ。援護しようか。今のうちに。こんなとこかな。お待たせ。出せて。ここまで。こんなとこかな。ここまで。援護しようか。勝負あり。なんでだよ。なんでわからねえんだ。サスケ相手に善戦する第7班。しかしその思いは最後までサスケに伝わることはなく、サスケはオロチマルと共にナルトの前から立ち去ってゆく。サスケを連れ戻すにはさらなる力が必要だと感じたナルトは、カカシと共に真術会得の修行を開始する。時同じく綱手のもとに木の葉に接近する2人の暁の情報が入っていた。綱手はいくつかの小隊を暁に送り込み殲滅を試みるも、屈強の暁相手に被害は拡大していく。確実に迫り来る暁。しかしその進行に立ちふさがったのは暁の標的である渦巻きナルト本人だった。お前がキューピー探す手間が省けたな。真術で決めてやる。戦闘開始。
捕まえた。よし、俺ってば強くなってる。ナルトの活躍により各図は倒され、再び平穏な時間が訪れた。そうしてひとときの休息が過ぎた後、第7版は改めてサスケ創作の命を綱手より受ける。サスケを求め森を駆けるナルトたち。そんな折、とある一人の暁と遭遇する。その名をトビと名乗った暁の者は挑発を繰り返し、ナルトたちを苛立たせるが、君らごときが僕に勝てるとでも思ってんの？無理無理。こいつも暁だっていうのか。高橋先輩。ああ、こんなやつに時間をかけるわけにはいかないな。俺の道を邪魔するってんならこじ開けるだけだ。戦闘開始。任せろ。手空いてるよ。いつでもいけるよ。任せろ。ここは僕が。手空いてるよ。いつでもいけるよ。ここは僕が行くぞ。俺の邪魔すんじゃねえ。
奇怪な態度でナルトを翻弄したトビは謎を残したままその場から撤退する。残されたナルトたちはすぐにサスケ捜索を再開するも結果それは実らず、落胆とともに木の葉へと帰還するのだった。焦りがナルトの中に渦巻いていた。そんな中、追い打ちをかけるようにある一つの秘宝がナルトの耳に入る。それは死ジライヤの戦死報告であった。かつてない動揺がナルトを襲い、とめどなく涙があふれ深く沈み込んだ。しかし死の敵を取る、そのためにナルトは再び立ち上がり、新たなる力戦術を学ぶためガマの里妙木山へと向かう。一方この葉隠れは暁のリーダーであるペインの襲撃を受け、彼らの強大な力を前に里は崩壊してしまう。瓦礫の山と立ち上る煙、広がる荒廃の地だが、そこに一条の光が降り立った。その光とは戦術を手にした渦巻きナルト本人であった。ジライヤの敵であるペイン、それを前にナルトの叫びは天に響いた。お前がペイン、お前がエロ仙人を。お前の死が平和へとつながる。おとなしく捕まれ。蹴りつけてやる。戦闘開始。します裁きを師匠の意志は俺が受け継ぐ。平和は俺が実現してやる。
まさに天地を揺るがす一戦は渦巻きナルトの勝利に終わり、ようやくこの葉に静寂が戻る。しかし世界は大きく動き始めていた。どの里も暁を、そして今や暁に加担する内葉佐助を無視できず、五影が集う会談にてその対策が協議される。ナルトは佐助について許しを請うためこの葉を立つが、その道中かつて出会った暁の一人トビと出会う。トビは自らの正体を内葉マダラと名乗り、今は佐助を手なずけていることを告げる。佐助を操る張本人が目の前にいる。渦巻きナルトの拳は強く握られた。キュービー、渦巻きナルト。さてどれほどか。てめえがサスケを。戦闘開始。マダラだかなんだか知らねえが、サスケを惑わすんじゃねえ。ナルトの力を存分に確認したマダラはいずれ内葉佐助が世界に憎しみをぶつけるという言葉を残し
ナルトの動揺を誘った上で去っていった。今のサスケはもはや昔のサスケではない。サスケ、その答えを見つけるためナルトは再び走り出した。第7班としての思い出、つながり、さまざまな思いが繰り返されては消えていく。サスケに向け地をかけ森を飛び、そして渦巻きナルトは内葉サスケとの再会を果たした。光を歩む者と闇を歩む者、その道の行き着く先、その答えを見つけるためナルトはサスケと拳を合わせる決意を固めていた。果たしてナルトの出す答えとは。てめえもこの葉もこの俺が潰してやる。もう少しで答えがわかる気がする。戦闘開始。これではっきりした。
激闘に幕が下りてもなお、ナルトとサスケは対峙を続けた。睨み合う両者。だが、サスケを連れ戻すため、マダラがその場に現れたことにより、事態は収束へと向かい始めた。もはやサスケは闇に立つ者。それでもなお、ナルトの目的は変わることはなかった。拳を交え、互いの意志を深く知ったナルトは、共にサスケと歩むことを望み、サスケのために戦うことを決意する。答えを得たナルトの表情は柔らかく、いずれ訪れる退治の時に向けて、ナルトは再び歩き始めようとしていた。親も兄弟もいねえてめえに俺の何がわかる。他人は黙ってろ。サスケ、俺はせいぜい俺の足引っ張ってくれるなよ、うすらトンカチ。なんだとこれ。ほらよ、足手まといになられちゃこっちが困るからな。なんで俺なんか。知るかよ、体が勝手に動いちまったんだよ、バカ。ナルト、俺はお前とも戦いたい。もう俺の目の前で大切な仲間が死ぬのは見たくない。大切な仲間。今から俺と戦え。なんでだよ。なんでそんな風になっちまったんだよ、お前は。お前は一体何なんだ。友達だ。お願い、サスケくんを連れ戻して。仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。サスケは同じ木の葉隠れの忍びだ。仲間だ。だから命がけで助ける。それがこのハリュだ。でそこまでして俺に。俺にとっちゃやっとできたつながりなんだ。サスケくんは望んで我々の元へ来たんだ。私のサスケくんとどっちが強いかしら。自分の元みてえにサスケの名を口にするんじゃおねえ。前たちとのつながりはもう断ち切った。サスケとコノハを天秤にかけられる。人は決して理解し合うことができない生き物。本当の平和などありはしないのだ。本物の復讐者だよ。そろそろしまいにしようぜ、この戦いを。これまでの戦いを。ナルト！サスケこの忍びの世には憎しみがはびこっている。どの忍びも憎しみと戦っている。だがいつかは本当に理解し合える時代が来るとわしは信じとる。ナルト、俺はお前を信じている。俺は絶対諦めねえ。最後の最後まで俺はずっとお前が掴み返すまでこの手を伸ばし続けてやる。そしてまたみんなで
一緒に。一条の光、かつての日々を取り戻すため、かつての続きを歩むため、意志を固め、可能性を信じ、強き瞳を抱いて、少年は再び前へ望む未来がために。そこには絆があった。そこには友があった。